はい、今日の目標は？最後に諦めない。今日の目標は？コーナーの終わりからストレートの抜けを意識してですね。今日の目標は？まっすぐの時スピードを出すこと。おお、はい、よし。今日の目標は？最後までスピードを出すこと。お、いいね。よし。今日の目標は？ダッシュの時にフォーム崩れない。ぐにゃぐにゃすんなよ。今日の目標は？ダッシュ離れないでコース合わせてる。今日の目標は？気持ちで折れない。よし、そうだ。オッケー。Thank you!